私が車椅子になったのは病気だったんですね、うん、脊髄炎っていう病気で車椅子になってしまって、うん、で、2人目は帝王切開って感じで産んだ。ただビキニ着たかった横の方がいいですよって言われて、私もうお腹痛いじゃないですかビキニとかどうでもええねんみたいな見してもらえるんですか傷見ます？見たい。でもその後退院して2人目ができて、うん、子育てどうですか？どうでした？そうですね一番新生児の時がなんかいろいろ気遣うこととか、そうですね、抱っことか、あの抱っこして移動ができないんで、うん、簡易的な動くベッドみたいなんで、うん、あの乗せて移動したりとか、新生児の時よりもう動き出した方が大変で、そっか、2人その上の子が今6歳なんで、ほとんども自分のことは自分でできるんで、うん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 、この2人っていう面ではやっぱり5歳差があるんで、うん、大変さはそんなに感じることはないんですけど、うんうん、例えば瞬時にあとかなんか目離したらどっか行っちゃうのも、はい、追いかけるにも追いかけれる限界があるみたいな。そうなんですよ、もう危ないってなった時めっちゃでっかい声であって言ってもう声で威嚇するみたいな、あかんでみたいなとか言ったり、うん、なんか一旦止まるじゃないですか、うん、一旦その一応止まった時にとか、うん、まあ、上の子があかんでって言ってやってくれたりとか、うん、この前ディズニーランド行ってきたんですけど、うん、上の子とあのパパがこうアトラクション乗りに行ってる間に、うん、あのパレードの場所取りを下の子と、はいはいはい、あのしてたんですね、うん、で最初は機嫌ようこうお菓子とか食べてたんですけど、うん、それにもこう飽きて、うん、このパレードの道をすごい堂々と我が物顔で歩くんですよで場所も取ってるし、最初はこっち戻ってきなさいみたいな感じだったんですけど、もう遠いところでニヤニヤしながらこっち見てたり、こうみんなが可愛いみたいにやってくれるじゃないですか。それにこう若いお姉ちゃんについてったりするんですよ。だから私がこう車椅子であかんでって追いかけて、うん、抱っこするところまで来たら、うん、またちょこちょこって数メートルだけ行って、ニヤニヤこっち見てるんですよ。でそれをパレードの道んとこでしてるから、うん、めっちゃクスクス笑われて、うん、めっちゃ恥ずかしくって、うん、あかんが今楽しい時期なんですよ。 あかんダメやったあかんよとかいうことが、うん、こう面白い時期やから、うん、大変やなとは思いますね。なるほど。聞く話なんですけど、まあ、学校がバリアフリーじゃないと親がだからその何か行事に参加するときに親御さんが行ける学校、うんうんうん、バリアフリーの学校に行った方がいいんじゃないですかって言われたことがありますっていう話も聞くんですよ。まあ、もうちょっと年齢的には上の方で案内とかも何も聞けなくって、えでその小学校の先生やってる友達とかに、うん、こういう時どうしたらいいかなみたいな、私が車椅子っていうこととかどうやって知らせたらいいんやろみたいな、うん、言ったら、まあ、案内こう学校の案内とか来た時に言ったらいいよって言われたから、まだ今私から連絡してない状態なんでまだ分かんないんですけど、私の行ってた小学校に行くんですよ、うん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 、子供が、うん、でそう考えたら行事とかは行けそうかなみたいな、今保育園でもなんとかこう行事も参加できたり、懇談とかも見学とかもさせてもらえてるんで、そこを探すのはでも大変かもしれません。もともと長男が行ってたところがたまたまバリアフリーやったんで、こうなるとは思わずにあれやったんですけど、まあ保育園お迎えは一人では行かない。あ、行かないです。私の両親が行ってくれてます。うん、あ、そうなんです。じゃあ普段は日常仕事はしてるんですか？は病気になって辞めました。だからずっとお仕事はしてないです。お家で。主婦。はい。専業主婦。いうふうに言うと。そういう周りに車椅子ママ友コミュニティとかっていうのはあるんですか？車椅子の知り合いが一人もいないです。あ、二人目さず欲しいなってなった時も、うん、同じ境遇の人がやっぱりいないから、うんうんうん、誰にも相談できないのもあったし、う
SNS で調べても、うん、その車椅子って言っても全く歩けない人もおるし、うんうんうん、まあ、歩ける人もおるし、うん、調べても出てこなかったんですよ、うんうん、なかなかね情報が、うん、死ぬ間際に、うん、もう車椅子になった人生やったけど私幸せやったわと思って死にたいと思ったんですよ。で、その時に2人目産んどけばよかったって絶対思いたくないと思ったんですよ、うんうんうん、だからもう主人にそうやって死にたくないねんって言ってでもちろんその自分だけではどうしても育てられへんから、うん、まあ、あの親とかにも相談して助けてもらう部分はあると思うからってことで言ったら、うん、まあできることは協力するよって言ってくれたんで、うん、じゃあ2人目ちょっとチャレンジしてみようかっていうことをやったんですけど、うん、まあ、確かに助けてもらうことは健常者の人よりもあると思うんですけど、うん、健常者の時も全部一人でしたわけじゃないから、うんうんうん、割合はちょっと多くなると思うんですけど助けてもらう、うん、でも気にしすぎて自分のことすごい縛ってたなって思ったから、うん、やっぱり一番は強い気持ちでこう子供が欲しいとか、うん、こう車椅子になったからなんとかみたいな理由付けみたいなのをあんまりしたくないなと思って、うん、まあ、誰も友達でおれへんけど、うん、どの子どの子も同じ子は全然健常者の子でもいないから、うん、まあ、その時その時に出てきた問題に対応していけばいいかと思って、うんうんうん、とりあえずチャレンジしてみる、うん、じゃあそんな感じで、はい、いい感じなので大丈夫ですか、はい、大丈夫です、はい、今日はありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございます。あればよろしくお願いします、はい、こちらこそお願いします、はい、じゃあ締めの言葉を、はい、ということで、はい、この動画が良かったなと思っていただけたのであればぜひいいねボタンとあとはチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、では本日も最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございます。